出かけるからさ、申し訳ないの、取れたから。もう使えるね。よいしょ、よいしょ。あ、鳴らしたね。私はミルクを作っているので、少々お待ちください。お腹空いたよね。カメラ見てな、あたん。だんだんカメラ見て。それが気になるのか。あれはユニコーンだと思って買ったら、ただの馬でした。どうもメイムスター、かわいい原宿。6ヶ月になりました。かわいい、かわいい、詐欺師か。撮っちゃっていいんですか？撮っちゃ全然大丈夫ですか？ありがとうございます。ごめんなさい。めちゃくちゃ可愛い。ギャルや。ムースフレーに行きたいと思います。あなたの兄様、ゆりか様、本日もポチッとありがとうございますということで、ね、帰ってきました。どうでした、初めての原宿は。ということで、ね、今日はコメントとかでもらって嬉しかったものとか、買って良かったもので結構聞いていただけるんですよ。で、私も自分で買ったりとか、あといただいたりってする中で、まあ、これは結構便利だったなとか、いやこれは嬉しかったなっていうのが何個かあるので、それを紹介していきたいと思います。で、まずは友人から出産祝いでもらってめちゃくちゃありがたいし、使ったもの、これ、こちらの爪切りです。これは電動になってて、何種類かあるんだけど、むちゃくちゃ使ってた、コンビのね、爪切り。で、なんか入れたら、電池入れて、ウィーンっていうので、もう先が回るようになってて、ナータンのこう手とか、爪を、まあ、削るって感じです。赤ちゃんってもう本当に早く爪が伸びるから、3日に1回とかマジそんぐらいのレベルで爪切らないといけないんですけど、本当に爪ちっちゃいんで、だからこういう削るタイプだとすごい楽のでめっちゃおすすめです。で、次はね、リスナーさんからいただいて、もうね、ほんと新生児とか2、3ヶ月ってまあ寝ないじゃないですか。2、3時間おきに起きたり寝たりを繰り返すって、睡眠時間全く取れないし、やっと寝たと思ったら背中スイッチで起きるっていうのを繰り返してた中で、この抱っこ布団、今ね、長田は6ヶ月になっちゃったんでちょっと大きいんですけど、赤ちゃんをここに乗せて抱っこするって、で寝かしつけるっていうのが、もう本当にこれが楽で、これをね、この上で赤ちゃんが寝て、そのままこうポンって置けるんですよ。やっぱり体本体を持ったまま置くと起きちゃうんですけど、この抱っこ布団はもうそのまま布団だから、もう床にポンって、とかベッドに置かなかったけど、まあ、ポンって置くと寝てくれたので、この抱っこ布団は めっちゃ使えたし、知らなかったのでこんな便利なものがあるんだっていうので、めっちゃおすすめです、私は。まあ、あとはベビーカーとかですよね。私ベビーカー2つ持ってて、近く移動用と、あと電車とか乗る用で分けてるんですけど、サイベックスのミオスのベビーカーはすっごいスイスイで、でもう1つはストックのベビーヨーヨーっていう、ね、ベビーカーなんですけど、もうこれはコンパクトすぎて軽すぎる。で、新生児から本当ベビーカー卒業まで使えるので、今私はちょっと形変えて6ヶ月から使えるサイズ形にしてるんですけど、もう軽い、パッと畳んですぐに階段登れたりするのでめちゃくちゃいい。こ
これが私のおすすめになるかな。結構聞かれるので、まあ、爪切り、抱っこ布団、まあ、ベビーがおすすめの2種類っていう感じかな。で最近さ、なんかナータンがね、めちゃくちゃあーうーあーうーって言うようになったんだよね。で、まあ、可愛くて好きなんだけど、あの寝れないんですよ。まあ眠れなくって、うん、で静かにしてって言っても静かにするわけじゃないし、で別に泣いてる、大泣きしてるわけじゃないんだけど、なんとなく寝れなくって、こちら今回紹介したいのはこちらになります。これはね、あ、やべ、こんな開け方しちゃった。めっちゃちっちゃい、思ったよりちっちゃい。やば、こんなサイズ。はい、ということでこれはですね、まあつけてみないと何もね分かんないので、てかめちゃくちゃ軽いな。使ってみたいと思います。トーストがある、好き、こういうの大型だけどこういうハマるのとか好き。やっぱ睡眠はマジで大事ですよね。睡眠大事。うわ、めっちゃ明るいじゃん。めっちゃ明るくていい感じ。ナータも興味津々。いいね。あ、暗さも明るさも変えられる。めっちゃいいじゃん。しかもこの色味がいいよね。これでこの音楽も変えられんじゃん。あ、これ好きなんじゃない？波の音。いいじゃん。水の音。なんかこれ自分にいいと思ったけど、赤ちゃんにもいいな。ねえ、これすげえいいじゃん。ねえ、めっちゃよくない？ナータン、ねえ、また好きなお気に入りランキングに入ったので紹介する。なんかナータンも落ち着いちゃってるし、今日はこれで寝るぜ。いいね。音楽もいいけど、私は何がいいかな。鳥のさえずればいいね。ジャングルクルーズって感じで。ジャングルクルーズへようこそ。今日は冒険に出よう。いいじゃん。やばい、心地よすぎて寝ちゃいそう。もう寝るわ。私ちなみに良いものしか紹介したくないから。